はい、皆さんこんばんは、ということです。第57回目のボイスダイアリーでございます。はい、ということでね、6月30日のモンハンライズサンブレイクの発売が近づいてきましたってことで、5月12日まで確かスチーム版のモンハンライズが安かったんで、それを買ってちょくちょくやってます。ということでね、またチャークなんですよね、僕モンハンライズも一回まあご披露したことあるのって、だいたいそうね、モンハンワールドの時にチャーク1回、それのあとライズの武器縛りでなんとかよね。あとはそうだな、それだけよな。で今はカムラの層からアシラの方に変えたんですよね。アシラ装備に変えて、その後、ラケノシルム、無装備を作っている最中で、お腹の龍骨柱が足りなくて、今ちょっと一旦休憩してます。で、ラケノシルム倒した後、なんかガード性能高いような、いい防具があったと思うんで、それをちょっと装備しようかなと思ってます。まだまだ始めたばかりなんで、回なんですよ。まだ村クエの星3ついったぐらい。周回はまだノータッチなんで、ちょっと周回やらないといけないとは思っております。で、あとはまだまだちょっとのんびりしたいなっていうんで、当分はボイスダイアリーの投稿に集中します。なんで生放送できないで申し訳ない。あと近々なんか動画編集できる速度あったら、ちょっと動画に編集やってみようかなと思ってます。今のところほぼほぼもう録画したのを投稿してそのままなんで、なんかいじるやつがあったらいいなと思っております。というわけで今回この辺で失礼したいと思います。2分7秒以上のお付き合い誠にありがとうございました。次回もこの枠でお会いいたしましょう。 See you next time. バイバーイ。 Twitter での生放送予定のやつちょっと一旦外して、ちょっと作り直そうかなと思っております。失礼します。